はい、どうも熊本美容師ソングバルになつです。今日はお風呂から上がってお顔お手入れしますよね。化粧水つけて乳液つけてなんかしないですけど色々しますよね。その時に髪の毛邪魔になりませんね。髪の毛邪魔になった時にこうクリップで留めるとかね、こう耳にかけるとか、まあ、方法はあると思うんですけども、ターバンっていう方法もありますよね。ターバン、そのターバンの簡単なやり方を今日ちょっとお伝えしていこうと思いまして、まあ、今日は動画を撮らせていただきました。まあ、タオルですね、まあ、バスタオル、でっかいバスタオルやりにくいかもしれない、まあ、ハンドタオルぐらいがいいかな。まあ、早速ですね、まあ、肩にかける、ね、タオルをで、まあ、どっちか長くしてもいいです。はい、まあ、まあ、僕の場合、右ですね。右利きの人は右を少し長くした方がいいかもですね。で、そのまんま、これを内側に折る。ね。内側に折る。内側に折っていって、反対もですね。内側に折る。内側に折ります。で、内側に折った後、まあ、耳にかけて、まあ、かけなくてもいいですね。このタオルを内側に折った状態で、グッと。持ってくる。簡単ですよ。でここでピタッと止めておく。ピタッとね。でこっちもね、グッとちょっとね、この時軽く引っ張ってあげたがいいんですよね。こっち側にこう引っ張る、引っ張ってあげて、ここの折り目のところにこう持ってくるね。でこっちにこう返す。で自分のいい位置まで調整させてあげて、この折り目のとこにこのターバンを入れ込んであげるんですよ。ちょっともたついてますね。折り目のとこにこうターバンをグッと入れ込んであげる。で顔を少し出す。はい、ただお手入れしやすいですよね。ターバン完成で、この時に髪の毛が長い人はこの中にこう入れ込んでしまってあげて、そのまま閉じてあげてください。で上に上げてもよしですね。でするとターバンの完成ね。ターバンをした顔ってこんなにブサイクになったんだなと思いますよね。顔のみってなんかすっげえブサイクに見えますね。はい、っていう、まあ、ターバンの簡単なやり方でしたね。まあ、ぜひともですね、こうターバンしておいた方がやっぱ吸水性も上がると思います。こうね、ダッカールとか留めとくより、耳にかけとくよりもこうやって留めた方がいいと思います。まあ、このまんまですね、いろいろ行動してもらってもいいと思うんですけども、一つ注意点があって、髪の毛はですね、やっぱ乾いていく過程で形が作られていくんで、よかったらですね、あんまり長いことターバンしない方がいいですね。っていうのも外した時にこの型で乾いちゃいます。はい、っていうことは型がついちゃうんで、あんまり良くないですよね。ですので、まあまあ、顔のお手入れする時間だけやられてみてもいいかもです。まあ、簡単なタオルドライ、ターバンの仕方ですね。まあ、ぜひぜひ真似してみてください。ではまたね、バイバイ。